はい、こんにちは。小豆島漁師浜湯です。今回はですね、こちらの川で猛毒を持つ超高級食材を取っていきたいと思います。それじゃあやっていきましょう。レッツゴー。ちょっと小声気味なのはですね、一人で夜にこんなところで撮影しているので、近所の人がいたら恥ずかしいなという意味です。迷惑なるほどのところに近所はないので。よし。懐かしい。昔ね、この川をですね、子供の時、土とか石とかでせき止めてですね、こっちに水たまり作って、でそこら辺で石転がしたらよくカニがいるんですよ。でカニを貯めてカニ帝国とか作ったりして遊んでました。めっちゃ懐かしいな。ちなみに今回道具は本当にちょっと待ってね、光が難しいな。素手だけですね。この素手だけで取れる超高級食材取っていきます。お、カニがいる。何のカニ？何のカニっていうか、僕がよく取ってたカニだけどちょっと違うのかな。卵持ってるからあれかな、おデート中だったかな。よし、いいよ、やっちゃって。何やら小魚もいっぱいいますね。ボラの甲でしょうか。じゃあ奥へと進んでいきます。早速1匹目ゲットじゃないわ、見つけました。こちらですね。じゃあ取っていきましょう。よいしょ。めっちゃ簡単。はい、こちら今回の目的の超猛毒高級魚クサフグでございます。この子はね、別名スナフグとも呼ばれていて、さっきみたいに砂の中に、潜るから、クサフグとか別名でスナフグなんて呼ばれ方もします。こちらがクサフグが砂に潜るスナフグになる瞬間です。今回はこれで取るだけだからね、かなり尺は短くなるかもしれないから、あの手この手で尺を伸ばしていこう。よし。フグの名前の由来ですが、もともと日本では古来よりね、フクとかフクヘって呼ばれてて、このように腹を膨らませるからとか、息をね、ふくって吐いて、餌をね、土の中の餌をかき出して餌を取るから、フグになったと言われております。で、クサフグっていうのは、臭いっていう説とか、こういうね、色が、色味がね、草っぽいとか、あと一番有力だと僕が思ってる説は、丘のね、草の多いところ、丘というか、近場ですよね。草が生えてるようなところにいるからクサフグです。これはね、フグの中でもかなりトップクラスに毒性の強いお魚ですね。それからこのフグは食用には向かないフグとされています。あと釣り人にめちゃくちゃ嫌われていますね。この小ささといえフグなので噛む力がすっごい強いんですよ。これ危ないですよ、口。それじゃあ入れ物に入れとこう。じゃあどんどん探していこう。ちなみに僕はクサフグというか、ここらで取れるフグで好きなのはヒガンフグっていうフグがいるんですけど、それがね、もう全然炊いても何してもパサつかなくてめちゃくちゃ美味しいんですよ。ヒガンフグぜひ皆さん見かけたら一度食べてみてください。めっちゃうまいです。でフグって実は自分の体内で毒を作れないんですよ。知ってましたか？もともと持ってるんじゃなくて、これいけるかな。よいしょ。これね、食べた餌とかの毒素、毒性の部分ですね、それを蓄積してそれが毒になるテトロドキシンっていうね、青酸カリの500から1000倍と言われる超猛毒を持つようになるわけです。よし、 GoPro でも撮ろう。なんとかいろんな画角から撮ってね、稼がないといけないからね。あれを尺取り虫に俺はなる。これでかっ。このでかいに撮ろう。ちなみに訳あってね、この撮影2回目なんですよ。訳あって撮り直しております。YouTube やってたらよくあることで、むしろこれぐらいの簡単って言っちゃあれなんですけど、簡単な撮影で撮り直しだからまだ良かった。でこうやって撮ると綺麗な映像が撮れるんです。いきます。ほら、でっかこれめっちゃ嬉しい。たまんね。それかまだ3月の中旬だから死ぬほど水が冷たい。10度ぐらいです。でも半分寝てるような感じだからなんぼでも簡単に捕まえられる。よいしょっと。ちょっと逃がしてみようか。ここにもいいサイズがありましたね。よいしょ。
全然逃げない。ゲッチュゲッチュ小豆島でこの毒のクサフグ素手で川で捕らえて喜んでるの多分僕一人ですね。ちなみに食用に向かないとされているクサフグなんですが、厚生労働省の出しているなんかリスクなんとかのやつでは食べられるようにはなってました。肝臓、卵巣、腸は超猛毒です。で肉も食べられるそうなんですが、場合によってはなんか弱毒っていうね分類で若干の毒は含んでるみたいなんですけど、少々食う分には問題ないらしいですね。よいしょ。拾い放題だ。クサフグの乱獲ですね。でこのクサフグの超有名なのが、集団産卵っていうのがあって、5月とか7月ぐらいになってくるとこうね、丘の方に数千匹単位で上がってメス1匹にかけてでいろいろかかってるんですけど、オスが精子をねいっぱいかけるんですよ。そういうね集団産卵が見ものというか、有名な生態ですね、クサフグの。このテトロドキシンという毒なんですけども、調べたところですね、熱では全然死ななくて300度で加熱しても壊れない毒性らしいです。300度ですよ。300度って言ったらどれぐらいだろうな。超熱そうあ、ヒルだ。前回の動画でも出たヒルです。ここにもカニがいますね。カニ。お子さん連れてきたら楽しいでしょうね。フグを食べる以外のことはやってください。ちなみに素手で触ったぐらいでは全然問題ありません。昔から触ってますし、ただ噛まれるのだけはご注意を。はい、というわけでもののだいたい10分ぐらいかな、あっちゅう間に一通り見て、これぐらいの量のクサフグが取れました。よし、じゃあ帰りましょう。というわけで次は尺稼ぎ投網やっていきたいと思います。で投網なんてやってたのも1年以上前だからうまく投げれるか心配です。でこの投網は作ってもらったんですけど、その動画はこちらにありますので、詳しい投網のね仕組みとか作り方っていうのを知りたい方は僕の過去動画でご覧ください。めっちゃなんか簡単そうじゃん。袋にドバって入ってみたいな、そんな簡単じゃないんですよ。目合いもあれば袋もあります。じゃあ1回目投げていきましょう。うまくできるか。1、2の3んだー。というわけでめちゃくちゃ細長い、もうバナナみたいな感じの投げになりましたけども、練習しないとやっぱ無理ですね。皆さんが思っている以上に、それ以上に難しいです。こんなんで入るのかなと思ったんですけど、やっぱ浅いっていうのとフグが多いっていうので、これでも3匹も入りましたね。あんな形で3匹入ったら上等じゃないかなと思います。小さいのも混ざってますね。じゃあ気を取り直してもう一回投げていきましょう。それ。はい、またしても斜め。練習しないといかん。このトーミーの練習早くしないと。めちゃくちゃ腹が立つんですよ。投げられない自分に腹が立つ。たださっきの形でもなんと今回は4つもね入ってました。上等じゃないでしょうか。尺もちょっと稼げたし OK。 単独事故やっちまった。飲む前のやつ飲んどったら次の日がだいぶ違います。楽です。それにしてもやっちゃいましたね。自損事故です。説明すると電柱にぶつかって自損ということで、何が起こったかというとですね、これ本当に正直に言います。前を見て走ってたんですよ。これは本当に前を見てたんですね。前の車を追えてたイメージで走ってたんですよ。太い道じゃなくて、ちょっとね脇入った細道でバーンと前の車を追えてこう行くじゃないですか。行って前に何もないのにいきなりドーンってなって、このね軽トラの右前のとこにドーンとぶつかって、ドーンミラーパターンズリズリズリみたいな感じでうえーってなって、
だから自分が一番驚いてしまって、もう思わずめちゃくちゃ大爆笑したんですよ。僕のおそらくの予想なんですけど、前の車が白の軽バンだったんですよね。だから前の車とこうヒめの砂に隠れるみたいな、カレーの砂に隠れるみたいな感じで擬態してたのか、それかもしくは車の左右のこの窓に伝わる両フレームっていうのかな、あれにちょうど隠れるような感じになったのかなと、僕の目線上で。じゃないと説明がつかない。いきなりぶつかった。これもね、多分僕のもうバチが当たったんだと思います。というのも昼運転していて、大通りから細道に左曲がる時があったんですよ。でその時にですね、停止線を越えて前にいる車がいたんですね。で、僕はこの左曲がるのになんでこんな前出とんやと思って、そのままこう細いとこを入って左曲がっていったんですよ。で、その不満な顔もしながらね、もう過ぎ去ってすぐです。ちょっと待てよ。信号もないし、それは車だって細道から出てきて、本通りに合流しないといけないんで、停止線で一回止まったら、それは前出てきてますよね。でもね、僕、その時になんでかその頭がなくて、停止線で止まってない、なんだみたいになっちゃったんですよ。いやだから本当に、そうそうそう、その時の人が見てたら、本当にあの時は申し訳ございませんでした。もうその後すごいね、後悔してて、自責の念に駆られて、みたいな、なんで自分は気づかなかったんだと思ってね、すごい後悔してまして。だから多分そういうね、もう短期は損期っていうんですけど、やっぱ怒りをいい方に持っていったらものすごいエネルギーになると思うんですけど、悪い方に持っていくとめちゃくちゃ悪い方に行っちゃうと思います。で、今回僕は完全にね、短期は損期で悪いことをしたなって思ってて、そういうのはね、やっぱ出るんでしょうね。僕が言えた立場ではないんですけど、皆さんもお気をつけて、僕もこれからこのようなことは二度とないようにしたいと思います。それにしてもすごい衝撃でした。体は全然痛くないんですけど、僕10年ぐらい前に正面衝突したというかされたことがあってですね、向こうから車が登ってくる時にウィーンってそのまま斜めに僕に突っ込んできて、正面衝突みたいな形になったんですよ。事故った直後っていうのはアドレナリンが過剰に分泌してて、痛みは全然感じなかったですね、その時は。でも一応受診はしとこうと思って受診して、2日後とか1日後かな、翌日ぐらいからすっごいね、首が痛くなって、そこからなんか凝りやすい、十何年経つわけなんですけれども、病院はね、行けたら行こうとは思っております。今はこの高揚して痛くないだけかもしれません。というわけで明日はフグの撮影をしたいと思います。明日は釣りだ。そうしよう。じゃあおやすみ。はい、ありがとうございます。軽トラ代を稼ぎに来ました。よし、じゃあ網を入れていこう。で、今日船で走ってる時に流れ星見たんで、今日一日はいいことありそうです。で、今ね、そんな大声というか、元気な声で喋ってないのは理由があってですね、これね、首掛けのマグネット式のやつで iPhone をね、この首の前、胸あたりに装着してるので、あんまでかい声で喋ると音割れして皆さんが不快になると思うんで、事故した後なんですけど、事故後すぐに警察に連絡して、事故証明をしてもらって、それからですね、保険屋さんに連絡して、車屋さんに連絡して、レッカーしてもらったっていう感じですね。もし怪我人がいたらまずそっちがね最優先なんで、それは最優先でいきましょう。はい、じゃあ網がやり終わったんで反対側に来ました。網を上げていきましょう。最近もう1年半ぐらい撮れてないんですけど、前はねサブちゃんとかでもよく漁の動画撮ってたと思うんですけど、もうひたすらね撮りながら思いつく限りの話、昔話っていうのを、こういうね面白くない話とかをもうずっとね喋るような感じで動画撮ってました。あれはあれで結構楽しかったんだけどね、なんか魚がいなさすぎて、なんていうのかな、撮っても面白くないかなと思って、ずっと撮ってないですけど、近々撮れたらいいなと思って、その練習のために今喋ってるって感じですね。はい、じゃあ網が上がってきました。果たして魚はかかっているのでしょうか。で、こう今ね網が向こう行ってるのが分かると思うんですよ。で、こういう時に前進して舵を左に切ってか、で網を送りながらやっていくと、これがプロの技です。縦網8段といったところでしょうか。ちょっとね胸につけてるやつなんで、こうなんていうのかな、来るたびにもう意識してなかったらほんとこんなぐらいブレます。で、意識してもう腕の力だけで食って、これぐらいを維持できるかなといったところです。本当は頭とか口につけたらブレないんですけど、これ今 iPhone で撮ってるんですけど GoPro と違って重たいんですよねこれ。だから口につけても頭につけてもブレブレに縦ブレするので、それで胸につけてます。なんか来ました。鯛1枚。
こんだけ食って鯛1枚です。もうね8割ぐらい食ってます。で前回の動画から言ってるんですけど、僕はね肩甲骨の内側から肩、それから肘までなんかすごいね凝ってるんじゃなくて、ちょっとピリッとするような痛みがずっと1月ぐらいから続いてて、病気なんじゃないかなと思って健康診断今年は行けたら行こうと思います。行けたらがダメなんだ、行かないと。病院もねなかなか僕の生活スタイルに時間帯が合わなくてですね、夜中の今みたいな2時とかぐらいにやってくれてたらいいのに、こっちフグ入ってる。だいたい1匹来たらね、なんか来るもんですよって言おうと思ったら来ましたね、赤いテラゴロスで。僕何年か前に夏で1回動画でねバカほど赤いを撮った時があって、もう泣いたんですけど、リアルに外すの時間かかりすぎて大変すぎて、網はボロボロだし、まあ何の話って感じだけど。お、いいね、デカメイタ。デカメイタだね。メイタガレイもね味はめちゃくちゃいいんですけど、若干癖があるのかな。煮付けとかにしてもなんかメイタガレイ特有の匂いがします。でも味はすごい美味しくて、刺身とかにするとね、なんかなんていうのかな、コリコリしてるのにほのかな甘みがあって、で臭みも全然なくて美味しい魚です。カレイもどれだけ種類がいるんだよっていうぐらいいろんなカレイがいますね。北海道じゃないわ、オホーツクかどっかで取れるオヒョウって呼ばれる人間サイズのカレイみたいな、回転寿司とかでその縁側とかってなってるやつの縁側になってるやつ、あれとかも取れたらおもろいだろうなと思いますけどね。お、黒鯛、黒鯛、黒鯛、あ、酒巻き、酒巻き巻き巻き。で黒鯛って鯛って霜降りというか、まあ皮ついたまま湯引きがあるんですけど、黒鯛はなんでそれがないのかっていうね動画を今度検証動画で撮りたいと思います。まあ再生回数で言えば多分10万ぐらい再生かなっていう感じですね。実際動画ってね投稿してみないと何が受けるか分かんないんですよ。自分が満を持しておもろいと思った動画が案外受けなかったりとか、でも逆に自分が面白くないというか、この動画面白いけど伸びないだろうなって動画とか伸びたりするんですよね。不思議なもんです。もう6、7年やってますけど未だにわからない。よいしょ。 OK。 はい、じゃあこれらの魚を外していきます。小さい魚はリリース。てか動画が短くなりそうだからいろいろ喋ってたらとりあえず時間は経過する。でも僕のポリシーの中でやっぱ無駄に長い動画、ただ意味なく長い動画っていうのがすごい嫌いで、なるべくこう端的にと言いますか、まあいろんな写りの代わりのシーンがあって撮っていくような意識はしてるんですけれども、それもそれでなかなか大変でしてね。こういう動画でも、まあ、皆さんが面白いと感じてくれたらそれは数字に出るので、こんな主観でずっとねダラダラと僕が喋ってるような感じで撮るんだったら、僕ももっと撮る頻度も上げれるので、やっぱいろんな場所から撮っていくっていうのがめちゃくちゃ大変で、特にこんな手袋もしてるから携帯の言うことも聞かないし、カメラの位置動かすのも大変だし、レンズもねやっぱタイの汁とかいろんなものが飛ぶんですよ。 iPhone は結構ねレンズ飛んでもなんてどうなってるのか知らないけど、レンズ今かなり汚れてるはずなんですけど、ある程度綺麗な映像が撮れる不思議ですよね。まあ、よっぽど濡れたら無理なんですけどね。そんな感じでやっていくもと思います。で唐突に浜優先生の YouTube 講座が始まるんですけれども、ああいうさっきのねなんかこう固定で2秒ずつぐらいかな、そういうねこう時間経過というか、まあ、風景といいますか、何かの起承転結のこう点のようなその流れ、例えば気候とか移動とかねそういうのって YouTube でめちゃくちゃ大事で、ずっとこうやってなんかひたすらに作業してるっていうのもまあ面白いんですけど、やっぱ飽きが来る時にその飽きを来させないためになんかこうヒュッとね切ってあげるみたいな。
はい、じゃあ漁終わって帰ってきました。でこちらが今日の朝飯ですね。納豆はもうちょっと食べちゃいました。で最近ですね、夜お酒を控えようと思ったんですけど、控えてはいるんですけど、それで寝れなくなって夜な夜なね、いろんなものを作るわけなんですね。例えばこんなサンドイッチをね、最近サンドイッチ作りにハマってて、サンドイッチ作ったり、これレタスにね、本だし1袋入れただけめっちゃ美味しい。それからこれはレタスの鶏肉巻いたやつですね。レタスが余ってたので、じゃあこれを食べたいと思います。いただきます。うまい。はい、じゃあ牡蠣の仕事に来ました。今日はねちょっと片付けです。このラインが今いらなくなったので、このライン片付けます。よいしょ。でこのロープも1年以上やってるからめちゃくちゃ汚れてるよ。これで擦れるように巻いておこう。これで掃除できるはず。よし、行こう。それじゃあ前進して怒りを上げていきます。よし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 よっ。もうツインの怒りちっこい割にちっこいし、全然見えてなかった動画にちっこい割に結構効きますね、ツイン怒り。よし、じゃあこれを輪っかにしてあげていきます。カメラの画角気にしてなかったらこれの2倍早いんですけどね。結構ねこの首にあると何ていうのかな、映像もいい映像が撮りたいからこうしてるんですけど、映像が気になるのと、あとあれですね、よく引っかかってなかなか大変です。うわもうね、やりっぱなしでいいのはいいけど後が大変だ。片付けの時これはね擦れないんですよ、これがついてるから。すごい。はい、じゃあ回収し終わりました。なんじゃこれ、なんだこれ、大変だ。じゃあ他にもいろいろゴゾゴゾすることがあるんで、それして帰りたいと思います。はい、というわけで最後の尺稼ぎということで、釣りをしに来ました。今回使うのはこちらですね、黒船キスで、これをですね開封してで3本全部取っちゃいます。でこのうちの1個を硬いな、潰れとんやな多分。ここが潰れてる。取れたけどぺちゃんこになっちゃった。で訳あって2個になりましたけど、1個つないで途中に輪っか作ってそこにもう1個通します。はい、これでフグ針4連撃の完成です。これに餌をつけていきます。餌はね、ゴカイじゃなくて青虫です。なんで青虫がいいかっていうとね、ゴカイと違って青虫臭くないんですよね。で臭くないっていうのを知ってからもう絶対青虫にするようにしてます。ゴカイの匂いとミミズの匂いだけはなんか嫌いで、長いんで途中切ります。まさかかかってきたら鬱陶しいフグを狙って釣ることになるとは。 YouTube とは人生とは分からないものですね。よくね糸と針を切られるんですよね、噛む力が強いから。よし、はい、これで4つつきました。よし、早速投げていこう。ええ感じ、ええ感じめっちゃええ感じやん。あ、鉛つけてないわ。はい、鉛つきました。で最近忘れ物がひどくてですね、具体的に言うと、例えば、ポストに投函って思いながら車に乗ったら、もう車に乗ってもうすぐですね、もう他ごと忘れてポスト通り過ぎたりとか、ハンコと思いながら車に乗り込んだらハンコをもう忘れてるみたいな。これでゆっくり巻いていくイメージですね。巻いた方が餌の場所も移動するし、フグにねこう噛まれて切られるのを防げるかなと。飲み込むのとか。ほらもう来たよ。あれ、ほら切られた。もう来てますね。来てる。あれ逃げたか。
あれ4つともついてんじゃん。なんでだ。とりあえずめっちゃ軽く投げて待っとこう。よし、これで待っとこう。おかしいな。テストプレイで釣りした時は山ほど釣れたのに、山ほどは盛りすぎましたけどすぐ食ったのに、もうちょっとやっぱ川の方投げるか。よいしょ。めっちゃいいとこ。来てんのか、船がちょっと流れて引っ張ってんのか、どっちだ。あれ、速攻で釣って速攻で帰る予定の撮影だったのにまた無駄に尺が伸びてしまう。しめしめ。よいしょ。よし。食ってる食ってる。完全に食ってるぞ今度は。ゆっくり巻きながらなんとか4つ全部に食ってほしい。そしたら引きも楽しめるしな。あれ切れたんじゃん。ついてる。さすがに巻きを止めると食われそうだ。重たい重たい。割と楽しい。いやー、一匹しかついてないやん。お、でかいでかい。うわー、でかい。名前の由来に川フグって漢字で豚って書くんですけど、なんかこの鳴き声も豚みたいだからっていう説もあるんですよ。元気元気。よし、じゃあでかいのどんどん釣っていこう。で、クサフグってめっちゃ賢いらしくて餌の場所とかを覚えるみたいです。それでも餌を何回も食うんですかね。はい、じゃあもっと浅瀬に来ました。プツプツしてる。あれは多分フグだな。他の方来たらすぐ食うと思ったのに案外いないんだな。よく書いて4連撃とかにしたから警戒されてんのかな。あれ、見ろ見ろ見ろ。いや2匹ゲットで、今気がついたんですけど、すでに針が1本食いちぎられてますね。そりゃ釣り人の人に嫌われるわけですよ。ただね、釣り人の人でこのフグをね、丘に置きっぱなしにする人がいるんですよ。あれ危なくて、それうちの犬がね、それ食べてね死んじゃったんですよね。笑い事じゃないんですけど、丘の上で置くっていうのは絶対やめてください。子供とかももしかしたら食うかもしれんからね。まあもう20年以上も前の話なので今はどうか分かりませんが、めちゃくちゃいっぱい砂に埋もれてるぞ。砂に埋もれてるのは食うのか。あ、食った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 。なんであいつは食った。やっぱ丘の方にいるんですね。超過これだけ。はい、こんにちは。小豆島漁師浜湯です。何、オープニングはもう見たって。何回撮ってもいいんです。小さい声でオープニング撮ってましたからね。でちょっとね、フグをさばく前にこちらゲームセンターで撮りましたオーバーロードのアルベド様ですね。めちゃくちゃいい。こことかこの表情も。それはさておき、はい、こちらさまざまな手段で取ったクサフグです。でこの子たち10分ぐらい氷してたんですけど、僕がね撮影しようと思ってトイレ掃除してる間にね、なんかあったかくなって、部屋があったかいんでそれで生き返ってきました。ほんとピクリとも多かったのに。でね、ちょっとぬくくなって嫌な匂いが立ち込めてます。で僕はね、何かやらないといけないことがあっても、もう気になったらさっきそれを済まさないと気が済まないタイプでして、こちら30分ぐらいかけてトイレ掃除をしてました。さっき言ったんだけどね、こんな感じでピカピカです。素晴らしい。ここの下とかが結構汚れてましたね。で僕座っておしっこするんですよ。偉いでしょ。立つ時にね、ここに結局おしっこが乗るんですね。なんか残尿感というかできらない。これ対策あったら教えていただきたいものです。なんやかんやトイレ掃除と他ごとしてて1時間ぐらい YouTube 遅れた。そのせいでフグが生き返ったんだけども。はい、というわけで、どんなわけでこちらのクサフグを使って唐揚げと、あとね刺身ってなんか怖いイメージがあるんですけど、300度で加熱しても死なないから一緒です。どうせね毒のあるとこ食ったら死ぬかなんかなります。それをやっていきましょう。レッツゴー。で本当はねこれ氷ちゃんとしてカチコチの状態にしたかったんですけど、僕がねいろいろしてる間に生き返ったということで
やっていきます。で、僕さばき方の正式なのは知らないんで、おじいさんのやってたさばき方でいきますね。まず首を半分落として、でむきりむきりと剥いて手で引っこ抜くと。じゃあ身だけになりましたね。身の色っていうか、まあそんなのはうるすいていうか声がまだねちょっと風が風の時の後遺症で残ってます。白っぽいよりは青っぽい。脂身は少なそうです。でこれらは猛毒なので当然食べないように。食べれる部位もどこがどこかやっぱ分からないと思うので、もう絶対食べないようにしてください。あとこの特筆すべき点、フグの生命力がすごいんですよ。首を落としても動く。すごいすごい。こんな空気袋が入ってるんですね。今膨らまそうとしてますね彼。はい、じゃあどんどんやっていきます。首を落として抜いて、包丁で押さえたらちょっとかっこいいね。包丁で押さえて引っこ抜く。はい、じゃあどんどんやっていきます。はい、というわけでフグ全部剥けました。あんだけの量でこんだけ取れたら上等かなっていう感じです。だがまだこれにはたくさんの毒が残ってますね。これとかテトロトキシンです。洗っていこう。それじゃあ身以外をきれいに取っていきます。絶対内臓は残さない。でこのヒレ、皮にも毒があるんですけど、ヒレにも皮があるんで本当は取った方がいいかもしれないけど、まあ気にしない。僕はねだからね。じゃあ綺麗になりました。こうしてみるとすごいね、もううまそうに見えてきましたね。じゃあしっかり水気を切って並べていきます。で今日ねてっさ作ろうと思うんですよ。てっさっていうとまあ刺身ですね、フグの。でなんでてっさっていうかというと、江戸時代隠語でフグのことを鉄じゃない鉄砲鉄砲って言ってたんですよ。要は当たると死ぬから鉄砲ですね。それでも隠語を用いてまでやっぱ食べられてたんでしょうね。トリコのフグクジラも同じですけど、うまいものはやっぱみんなこう食べちゃうんだよな。そんな中で知らずにこうね内臓とか食べた人がまあ、知ってか知らずかですけど食べて死んだんじゃないかなと思います。だてっさっていうのは、鉄、要はフグの刺身で、てっちりフグ鍋よっていうのはまあ、フグ鍋、そうそうフグ鍋のことですね。まんまだな。美しい。じゃあ大きいのだけ刺身しようかな。でトイレ掃除とかいろいろいらんことっていうか、他事してたんで、今日ね組合での会があってそれまでに撮影しようと思ってたのに間に合わない。よしこれぐらい3つでいいかな。で残りは唐揚げ用にこれになんか入れ物に入れて、で醤油と酒ちょっとにんにく生姜もなんもねえからわさび入れよう。よしそれで揉み込んで置いとく。でもう出ないかんので、ちょっとすいません駆け足であと5分で出ないかんので三枚おろしだけしておきましょうか。これ簡単に大名おろしでいいんですよ。なんか硬い骨があるな。で返して反対も結構ヒレんとこが盛り上がってんのかな。フグみたいになんかこれなんて言うんだったかな、なんとか菌って言うんですよ。なんとか菌ビラビラしてるから生で食うにはこれは美味しくないです。
背骨の上から包丁を横にすらしていってスッと。でこの入り口のとこは、どの魚もそうなんですけど入りにくいんで、ちょっとこうシャーっといって、もうケツぐらいまでいったらね引き切る感じじゃあなんかかっこいい。やばい、もう出ないと。急げ急げ。普通にするんだったらもう一瞬でできるんですよ。何が時間かかるか、カメラを動かすのがですね時間かかるんですよね。自分のこだわりのポイントに画角変えた方が面白いじゃないですか。飽きないし。よし、そんな感じです。 OK。 はい、身ができました。なんかさよりみたいな身の色です。うまそう。で多分薄皮剥いだ方が食感はいいと思う。薄皮は、大方、手で剥げますね。こっちか、ここか、ここだ。はい、やべえ、急げ急げ。でこれ最近買った違和感ないやつ、何かはコメントしないでください。じゃあいってきます。止めねば。じゃあただいまということで帰ってきました。耳が遠い人がいて、面白い回でした。それじゃあね、簡単に薄皮も手で剥きました。多少残ってますが、気にせず切りつけていきましょう。でもちっちゃいな。なるべく薄く。よいしょ。なるだけ薄く。別に切らんでこれ一身にしてもいいぐらいだね。一身っていうか一切れっていうか。で並べていきます。はい、じゃあ多少不格好ではあるんですが、フグの鉄砂ですね、完成。そしたら唐揚げいい感じで、片栗粉でこっちに入れるやり方もあるんですけど、なんだろうな、ちょっとずつつけた、ちょっとずつっていうかまとわした方がさっぱりする。粉もんは全部パッケージチリチリチリって締めるやつにしたい。でも締めるとこに粉がつくとあれがね閉じなくなりますね。閉じても意味なくなるというか。 Do you understand? じゃあ火をつけて、で最近電気が多いかもしれないんですけど、火の場合だったらもう大体真ん中にしとったら揚げ物は OK です。僕はいつもこれでやってる。最初は温める。じゃあフグに粉をつけて、余分な粉ははたいて、そしたら揚げていきます。音だけでうまそうですね。で醤油とかつけてるんで、焦げに注意です。あとね、手洗うじゃないですか、粉がつくんで。この手に水がついとったらごっつ跳ねるみたいな揚げ物あるある。この温度で毒死なないんだからね、すごい。ちょいさあ、もうかな。色のやつだけ揚げていこう。じゃあ残りも揚げて完成しました。見た目は普通にうまそう。それじゃあ宴を始めようか。タイミング忘れた。それじゃあ小通り草フグの唐揚げと草フグの鉄砂です。ここで言うんだ。草フグの鉄砂完成しました。それじゃあ宴を始めようかみたいなね。そうだ今思い出した。それは次回からということで、とりあえずいただきます。じゃあまず草フグの唐揚げから。めちゃくちゃうまそうです。うまい臭みとか一切ないです。で食べた瞬間に、片栗粉なんで若干しっとりとはしてるんですけど、しっとりサクッと、
で中からこうじわーっとねフグのうまみ、それから身の柔らかさが、身が柔らかいんでほろほろとほどけていく感じから、フグのうまみと醤油の香ばしさとか、そういういいものがします。で正直ね、このヒレとかめちゃくちゃサクサクしてうまそうなんですけど、ヒレはねちょっともしもがあるんで、ヒレはやめておこう。うまい、うまいぞ。やみつきになる。フグってね、ちっちゃい骨とかがないんでめちゃくちゃ食べやすいです。この中の太い骨以外は身なんで、うわ、普通にうまいなクサフグはね、僕食べたことある記憶があんまりないですね。ヒガンフグはよう食べてましたけど。じゃあ続いてはテッサですね。でテッサはポン酢でいきたいので、当然浜油ポン酢、割とね根強い人気があります。で浜油ポン酢なんですけれども、今回ね浜油ショップ楽天市場店ができて、そこで販売しております。販売開始しました。僕楽天市場ヘビーユーザーなんですけどね、普通のサイト、他のサイトだと、登録しないといけない。で楽天市場登録してる方多いと思うんで、登録の手間はありません。でポイントもつきます。もってこいですね。でも僕的には楽天出店料って結構するので、なるべく、楽天以外で買っていただきたいところなんですが、もう買ってくれるだけでありがとうございますなので、もう感謝感謝です。感謝感激雨漁師。じゃあガサッとすくいましょう。おお、きれい。じゃあポン酢につけつけして、きれい。どんなかな。うまい。酒飲みたい。でやっぱり生きてたのでうまみはちょっと締めたですぎて少ないんですけど、もともとうまみはそんな多い魚じゃないと思うんですよ、フグだし。締めたてなんでこうグリグリで、グリグリもっちもちの中にこうほのかなね甘みとうまみがこう混在していて、それがねこうポン酢でさっぱり食べることによって食欲を食べながらいくらでも腹が減るというやつです。うまい。これはちょっとのネギともみじおろし、それ買っとけばよかったですね。それがあったらなんかちょっと物足りないところにこうピースをはめ込んでいくみたいなこんな感じ。やっぱ個人的には唐揚げの方が好きですね。刺身もいいんだけど、若干の物足りなさを僕は感じるかな。個人の感想なんで、よく通販番組である個人の意見ですみたいな。でくちゃくちゃタイム。うまっ。いや普通に撮影終わった気分で食べてましたね。もう刺身は完食です。有識者の人に食べながら聞いてたんですよ。さっき LINE してて、ヒレはやっぱ食べない方がいいらしいので、サクサクとしてうまいんだけどヒレは我慢したいと思いますうまいってもう食ってないですよ。サクサクしてるなっていうのを感じただけですから。あとはゆるりとごちそうさまでした。はい、というわけで皆さん本日もご視聴ありがとうございました。くれぐれも、なんか飛んだな、くれぐれも繰り返しますが、絶対にね、皆さんは食べないようにしてください。あくまで今回の動画は皆さんエンタメとしてお楽しみいただければと思います。いかがだったでしょうか。フクサフグを取って、いろんなやり方で取って、いろんなやり方で尺を伸ばして、そんな動画でございました。前回の動画のその前ですね、3ヶ月ぐらい期間は空いたと思いますが、これからですね、どんどん動画の方、投稿していきたいと思います。今ちょっと暗さが気になったんで暗さを上げましたね。もっと明るくしていきましょう。明るくするとウェーンとこんな感じで白飛びまでもいかないかな、なります。よし。はい、じゃあこれから頑張っていろいろ YouTube とかももっとね投稿できるように週1ぐらいではやっていきたいなと思いますので、皆さん今後も楽しんでください。それじゃあまたお会いしましょう。See you next time. Bye bye.